内閣府が19日発表した2023年12月の機械受注統計は、民間設備投資の先行指標となる船舶・電力を除く民需の受注額が前の月と比べ 2.7% 増えて8388億円でした。2ヶ月ぶりにプラスとなりました。基調判断は足踏みが見られるを維持しました。船舶・電力や官公庁などを含む受注総額は 10.3% 増え2兆9860億円でした。